白ドラ番外編、おうち朗読で聞く名作文学。殿様の茶碗、小川未明。昔ある国に有名な陶器職人がありました。代々陶器を焼いて、その家の品といえば遠い他国にまで名が響いていたのであります。旅人はその国に入りますと、いずれもこの陶器店を訪ねるものはなかったほどです。ああ、なんという立派な皿だろう。これを土産に買っていこう。と、旅人はいずれも花瓶や皿、茶碗を買っていくのでありました。そしてこの店の陶器は船に乗せられて他国へも行きました。ある日のことでございます。身分の高いお役人が主人を呼び出されて、なるほど、いずれも軽く、しかも手際よく薄手にできている。これならば。実は殿様のご使用を遊ばれる茶碗を作ってもらいたい。まことにこの上の名誉はございません次第です。その後、主人は店のもの全部を集めて、殿様の茶碗を作るように命ぜられるなんて、こんな名誉なことはない。お前方も精一杯、これまでにない上等な品物を作ってくれなければならない。軽い、薄手のがいいとお役人様も申されたが、陶器はそれが本当なんだ。それから幾日かかかって、殿様のお茶碗が出来上がりました。定めし軽く薄手にできたであろう。これでございます。なるほど、なかなかいい音がする。もうこれより軽い薄手にはできないのでございます。それは軽い薄手の上等な茶碗でありました。茶碗の字は真っ白で透き通るようでございました。そしてそれに殿様の御紋がついていました。早速こちらを殿に献上いたそう。ご苦労であった。世間にはこの町の有名な陶器店が殿様のお茶碗を作ったという評判が起こったのであります。お役人は殿様の前に茶碗を捧げて持ってまいりました。この国の有名な陶器職人が念に念を入れて作った殿様のお茶碗でございます。できるだけ軽く薄手に作りました。いかがでございますか。薄いの、まるで向こうが透けるようじゃ。さて、茶碗の善悪は何で決めるのだ。すべて陶器は軽い薄手のをたっ飛びます。茶碗の重い厚手のは、まことに品のないものでございます。そして、その日から殿様の食膳には、その茶碗が備えられたのであります。殿様は忍耐強いお方でありましたから、苦しいことも決して口に出して申されませんでした。そして、一国を司っていられる方でありましたから、少しぐらいのことには驚きはなされませんでした。薄手の茶碗が上がってからというもの、三度のお食事に殿様はいつも手を焼くような暑さを顔にも出されずに我慢をなされました。ある時は、いい陶器というものはこんな苦しみを耐えなければ使えないものなのか。いや、そうではない。家来どもが毎日わしに苦痛を忘れてはならないという忠義の心から熱さを耐えさせるのであろう。またある時は、いや、そうでない。みんながわしを強いものだと信じているので、こんなことは問題としないのだろう。けれど殿様は毎日お食事の時に茶碗をご覧になると、なんとなく顔色が曇るのでございました。ある時、殿様は山の方へ旅行なされました。その地方にはいい宿屋もありませんでしたから、結局
農家の家にお泊まりなされました。季節はもう秋の末で寒うございましたから、熱いお汁が体を温めて大変おいしゅうございましたが、茶碗は分厚いから決して手が焼けるようなことがありませんでした。この茶碗は何というものが作ったのだ。はあ、まことに粗末な茶碗をおつけ申しまして申し訳ありません。町へ出ました時に安物を買ってまいりましたのでございます。この度不意に殿様においで願って、この上ない光栄に存じましたが、町まで出て茶碗を求める暇がなかったのでございます。何を言うのだ、俺はお前たちの親切にしてくれるのをこの上なく嬉しく思っている。未だかつてこんな喜ばしく思ったことはない。毎日俺は茶碗に苦しんでいた。そしてこんな重宝ないい茶碗を使ったことはない。それで誰がこの茶碗を作ったか、お前が知っていたなら聞きたいと思ったのだ。誰が作りましたか存じません。そんな品は名もない職人が焼いたのでございます。もとより殿様などに自分の焼いた茶碗がご使用されるなどと夢にも思わなかったでございましょう。ふむ、程よいほどに茶碗を作っている。茶碗には熱い茶や汁を入れるということそのものを心得ている。だから使うものがこうして熱い茶や汁を安心して食べることができる。たとえ世間にいくら名前の聞こえた陶器職人でも、その心がけがなかったら何の役にも立たない。旅行を終えて殿様は、農民の生活はお世辞こそ言わないが親切であったのが身に染みておられまして、それをお忘れになることがありませんでした。そしてお食事の時、膳の上には例の軽い薄手の茶碗が乗っていました。それをご覧になると、たちまち殿様の顔色は曇り、この茶碗を作った職人を呼べ。ある日殿様は有名な陶器職人を御殿へお呼びになりました。またお呼びいただけるなんて、よっぽど気に入ってもらえたのだろうか。さて、お前は陶器を焼く名人であるが、いくら上手に焼いても親切心がないと何の役にも立たない。俺はお前の作った茶碗で毎日苦しい思いをしている。殿様に諭された陶器職人は恐れ入って御殿を下がりました。それからその有名な陶器職人は厚手の茶碗を作る普通の職人になったということです。